여러분안녕하십니까今日はトピックの応急対策の聞き取りをちょっと皆さんと一緒に聞いてみようと思います。こういうところなんですが、聞き取れますか？저5일전에인터넷으로휴대전화를주문했는데아직까지도착을안해서전화를드렸는데요주문번호는357890이에요で問題はここですね。この注文番号を皆さんメモなさってみてください。何番かパッと正確に聞き取れるでしょうか。アラビア数字で書き取ってみてください。注文번호는357890이에요いかがでしょう。もう一回いきましょうか。注文번호는357890이에요大丈夫でしたか。そんなに難しくないですよね。これをね、授業でやったところ、まず、最後ですね、357890이에요と、まあ35789番ですと、最後番と聞いた人がいらっしゃったんですね。それは違いますよ。で、もう一方に指名するとですね、357895って言ったんですね。ゴンをゴーと聞いてしまったと、まあ日本語とちゃんぽんになっちゃったっていう、そういう間違いがありました。最後はゴンです。ゴンというのはゼロ。ゴン。でこれがまあ数字の羅列の時に、まあ電話番号などもそうですけども、ゼロのことをまあヨンとも言いますけども、ゴンということが多いんですね。というまあ知識を持っているかどうか、それから、末尾のゴンの言うんですね、 NG をしっかり聞けているかどうか、このあたりがポイントになってくると思います。それとやっぱりメロディーなんですね。タモチルパルクゴンイエヨ、サモチルパルクゴンイエヨという、この実際にこの数字を思い浮かべるとかいうよりも、再現するときにこのメロディーでサモチルパルクゴンイエヨという、そう塊で、やっぱりなんて言うんでしょう、リズムだとかメロディーだとか、サモチルパルクゴンイエヨというこの塊感が大事なんだと思いますね。これを、この塊を逃してしまう、リズムやメロディーを逃してしまうと、きちんと再現できない。サモチルパルクゴンイエヨ。もう一度聞いてみましょう。注文번호는357890이에요。357890이에요。ですね。ですから、数字の聞き取りっていうのは、3578というふうに、こう、ブツブツに一つ一つを正確に聞き取って記録していくという、そういうことではなくて、サモチルパルクゴンという塊で捉えることができれば大変楽なんだと思います。皆さんも数字の聞き取り、塊でリズムやメロディーで捉えるように心がけてみてください。